こんにちは。今回は2026年時点での肺がんステージ4、その最新の治療戦略について、希望という視点からお話ししていきます。診断を受けたばかりの方、そしてそのご家族がまず最初に手にするべき正しい知識という武器、それをしっかりとお届けします。さあ、一緒に希望へのロードマップを紐解いていきましょう。肺がんのステージ4です。この言葉を聞いたとき、ほとんどの方がまず頭に浮かべるのはこの問いじゃないでしょうか。それってもう終わりってことなんですかっていう、本当に計り知れない恐怖と不安ですよね。でも、はっきりと言わせてください。2026年の今、その答えは、もう明確にノーなんです。かつてステージ4という言葉が持っていた重い意味は、もはや過去のものになりつつある。そう言っても過言ではありません。というわけで、今回はこの希望のロードマップに沿って進めていきます。まず、がんとの向き合い方がどう変わったのか、そして診断の本当の意味、あなただけの治療設計図、最新の治療法、さらには治療中の生活やお金のことまで、一つ一つ丁寧に見ていきたいと思います。はい、では最初のポイントです。ステージ4のがんに対する考え方そのものがもう根本から変わってきているというお話です。そうなんです。分子標的薬とか免疫療法とか、そういう精密な医療が出てきたおかげで、治療のゴールが大きく変わったんですね。ただ症状を和らげるだけじゃなくて、がんとうまく付き合いながら病状をずっと長くコントロールしていく、管理できる慢性病として捉える、そういう時代になったんです。じゃあ次に、なぜあなたの正確な診断がそんなに大事なのか、その核心に迫っていきましょう。実はもうステージ4って一括りにする時代は終わったんですよ。これすごくわかりやすいんですけど、2025年から新しくなった TNVN 分類第9版っていうものではこんな風に変わりました。昔は遠くに転移が複数あったらもう全部 M1C っていう分類だったんです。でも今は違う。転移が例えば肝臓だけとか一つの臓器に収まってるのか、これが M1C1。それとも肝臓と骨みたいに複数の臓器にまたがってるのか、こっちが M1C2 でちゃんと区別するようになったんですね。なぜならこの広がり方一つでその後の見通しや治療戦略が全然変わってくるってことがはっきり分かってきたからなんです。そしてここでめちゃくちゃ大事な考え方が出てきます。それがオリゴ転移。これ何かというと、転移の数が数個に限られている状態のことです。こういう場合、飲み薬とか点滴みたいな全身の治療だけじゃなくて、その転移した場所にだけピンポイントで放射線を当てるみたいな局所療法を組み合わせることでもっともっと良い結果が期待できる、まさに新たな希望の扉を開く考え方なんですね。というわけで、最新の分類ではステージ4はさらに IVA と IVB に細かく分かれます。同じステージ4でも転移がたった1個だけの M1B なら IVA、複数の臓器に転移がある M1C2 なら IVB といった具合です。まず、自分がどこにいるのかを正確に知ること。これが治療戦略を立てるための本当に最初の、そして最も重要な一歩になるわけです。さて、自分の正確なステージが分かったら、いよいよ次です。あなた専用の治療の設計図、ブループリントを解き明かすステップに入ります。そのための鍵、それがバイオマーカー検査です。このグラフ、すごく興味深いですよね。日本人の非小細部肺がんの患者さんで、どんな遺伝子の変異が見つかるかっていう割合です。見てください。なんと半分近くの方が、この EGFR っていう遺伝子に変異を持ってるんですね。他にもいろいろ種類があって、この自分のタイプを知ることがどれだけ重要か、それを次に見ていきましょう。はい、これが2026年の今、日本の保険診療で治療を始める前に必ず調べるべき9つのドライバー遺伝子です。ドライバー遺伝子って、がん細胞に増えろって命令を出す、いわばがんの運転手みたいなものなんです。この検査はその運転手、つまり鍵穴を見つけて、そこにぴったり合う鍵、特効薬を見つけ出すために絶対に欠かせないものなんです。この遺伝子検査の結果が出ると、治療の戦略は大きく2つの道に分かれることになります。ここからがいよいよあなただけの治療法を選んでいく本番になります。
そして治療方針を決める上で最も大事な分かれ道がこのたった一つの質問です。がんの運転手、つまりドライバー遺伝子の変異は見つかりましたか？イエスかノーか。もし答えがイエス、つまり変異が見つかった場合、その場合はその遺伝子変異だけをピンポイントで狙い撃ちする分子標的薬が治療の第一選択肢になります。一方で答えがノー、特定の変異が見つからなかった場合ですね。この場合は今度は自分自身の免疫の力をフルに引き出してがんと戦う免疫療法が治療の主役になってくるわけです。こちらがその遺伝子変異がなかった場合の治療の選び方です。ちょっと複雑に見えるかもしれないですけど、ポイントは PDL1 っていうタンパク質、これがどれくらい出ているか。そのスコアによって免疫療法を単独で使うのがいいのか、あるいは従来の抗がん剤と組み合わせるのがいいのか、はたまた2種類の免疫療法を組み合わせるのがベストなのか、といった最適な戦略が決まってくるということなんです。さてここからは、これもまた非常に大切な話です。治療そのものだけじゃなくて、その治療とどううまく付き合っていくか、生活の質、QOL をどうやって保っていくか、これも治療戦略のものすごく重要な一部なんです。特に免疫療法を受けている方、この言葉はもう命ぐなと思ってください。免疫が元気になりすぎて、時に自分の正常な体を攻撃してしまう、そういう副作用が起こることがあるんです。なので、あれ、いつもと違うなっていう症状は絶対に、まあただの風邪だろうとか自己判断しちゃダメなんです。で、特に気をつけるべき副作用がこういったものです。例えば、乾いた咳とか息切れが続くなら、それは肺の副作用かもしれない。止まらない下痢は腸の副作用。あるいは異常なくらい体がだるいっていうのはホルモン系の副作用のサインかもしれない。とにかくこれらのサインにいち早く気づいて、早く対処すること。これが治療を長く安全に続ける上で何よりも大事なことなんです。それから緩和ケアっていう言葉、ここでぜひイメージを変えてほしいんです。緩和ケアってもう最後の手段っていうイメージがあるかもしれませんけど、全然違います。最新の考え方では、がんと診断されたその日から痛みとか不安とかそういう辛さを和らげるケアを一緒に始める。そうすることで生活の質が上がるだけじゃなくて、なんと生存期間そのものも伸びるっていうことがもう科学的に証明されてるんですよ。そして最後に、非常に現実的でもすごく大事なお金の話です。確かに最新の治療は高額です。でも、日本の素晴らしい社会保険制度をちゃんと理解して使いこなせば、誰もが治療を受けられる道がちゃんと用意されています。例えば、お薬代だけで月に100万円を超えちゃうなんてことも、今の時代珍しくないんです。この数字だけ見たら、正直治療を諦めたくなっちゃいますよね。でも待ってください。ここで本当に救世主になるのが、この高額療養費制度です。これは何かというと、あなたの収入に応じて1ヶ月に払う医療費の自己負担には上限が決められているっていう制度なんですね。例えば、年収が370万円から770万円くらいの方なら、たとえ治療費が100万円かかろうが200万円かかろうが、実際に窓かで払うお金は月にだいたい9万3000円くらいでストップするんです。事前に限度額適用認定証というのを手に入れておけば、病院でいきなり高額な請求をされることもありません。これは絶対に知っておくべき制度です。2026年、肺がんステージ4はもうただ絶望して終わりという病気ではありません。正しい知識を持つこと、そして医療チームとしっかり対話すること、使える制度は全部賢く活用すること、あなた自身が治療の主役になる時代なんです。さあ、今回手に入れたこの知識という武器をあなたはこれからどう使っていきますか？動画が気に入ったら、チャンネル登録、いいねボタン、高評価のコメントをお願いします。